今日のリベラリティは、ファミリーマートで見つけたこちらパイの実みたいなディニッシュを食べてみたいと思います。これがですね、今 YouTube の動画とかでよく取り上げられてるんですけど、ここに書いてありますね、本家パイの実の、17倍、17倍ですね、2倍の大きさらしいです。さあ、中のチョコとかも17倍なんでしょうか。食べてみたいと思います。こちらファミリーマートで、売ってます。はい、それでは食べていきましょう。見た目は確かにパイの実のまんまでかっすげえ、パイの実だ。ふらっ、本物はもうちょっと分厚くてコロコロしてる感じ。ああ、まあ、うん、そうかね。でかくなって潰れてるみたいな。重力。負けたね。でかいからな。すごいたくさん入ってる。はい、割ってみました。こんな感じ。ああ、すごい、結構ぎっしりやん。たっぷり入ってます。すごい。美味しい。まあ、これはこれで美味しいけど、うん、やっぱり本家のコロコロした一口サイズの方が美味しい。あお、形の問題？形と大きさが。サクッとした感じで、What? ちょうどいいぐらいなんですよ、ね、なるほど。はい、完食しました。そうですね、パイの実の、巨大なパイの実が食べたいという人のための商品かなと思います。まあでも結局パイの実はね、あのコロコロしたサイズ、一口サイズの方が美味しいかなと。あお、はい、ぜひ次はあのチロルチョコの巨大サイズ作ってほしいですね。